昔々、ある国でイノシシによる被害が深刻化しました。国王は報酬をかけて解決策を求めました。二人の兄弟が立ち上がり、イノシシとの戦いに挑みました。弟は巧妙な手段を使い、ついにイノシシを撃退しました。しかし、兄は妬みから弟に陰謀を巡らせました。兄は弟を殺し、自身がイノシシを倒したかのように偽り、 報酬として王の娘を妻にしました。しかし、神の前では真実が明るみに出る運命でした。何年か後、羊飼いが見つけた笛の骨から真実が歌われ、兄の罪が明らかになりました。兄は罰せられ、弟の骨は立派な墓に埋葬されました。